人生ってやるかやらないか、やめるか続けるかみたいな、イエスかノーかの選択の連続じゃないですか。料理の道に進むきっかけの話ですとか、パスタ世界チャンピオンになるまでのお話ですとか、まあ、僕の美味しいラザニアを食べていただきながら授業したいなと思います。タイトルは幸せのレシピ学、誰のために作る、何のために作る。皆さんぜひご応募ください。